はい、情報屋滝です。今回は座敷わらしの旅に出る、その旅のスケジュールをお話しします。ちょっと今週座敷わらしっていう、まあ妖怪だか幽霊だかに会いに旅に出ます。それで、まあ秋田の唐松山荘っていう有名な旅館があるんですけど、そちらに宿泊します。それでつい、あ、珍しく空いてるわ、ちょっと予約しようって言って予約したのはいいんだけど、なんて言ったって秋田だからね、6時間半もしくは7時間ぐらいかかるかな、もちろん車でね。でどう考えてももうちょっと私体力的に無理だから、ちょっと前の日温泉に宿泊してゆっくりしてから次の日泊まろうと思って予約したんだけど、よくよく考えたら帰りも6、7時間なんでちょっと無理だなと思って帰りも予約しちゃいました。なんだかんだで3泊4日の旅、イエーイ、ちょっとびっくり、何気に空いてるからって宿泊予約したのはいいけど、まさかまさかの3泊4日の旅になっちゃったって感じだけど、結構調べてたらいいホテル空いてたんで予約しちゃいました。まあ1日目はあの山形、まあ、秋田までちょっと遠いから途中の山形で一泊する。でその山形でホテル探してたんだけど、この亀屋、この亀屋、これなかなかこの海が見えるっていうところで、ちょっとおい海見ながら休めるっていいじゃないかと思って予約しました。ここもなんだかんだ4時間半だから、夜勤明けで4時間半はちょっときついな、少し寝てから行かないとね。でもやっぱ3時にチェックインして海見たいからちょっといろいろ考えちゃうな。でこの亀屋料金も4847円、 GoTo トラベル使えばこの値段で宿泊できちゃうってことで、2泊目がメインの唐松山荘で、こちらもあの値段が7323円、安いよね。だけどなんか温泉は工事してるらしくて入れない、風呂なしかい、まあ風呂はないけどちょっと幽霊というか妖怪に会えるっていうことを期待していきます。それで3日目は日光新潟、まあ帰りも一気には帰ってこれないので新潟で宿泊します。そこでこの日光新潟こんな感じ、なかなかいいよね。まあ22階より上、それで海だか町だかも見える。まあ部屋はちょっと安いから指定できないからどうなるか分かんないんだけど、基本的に22階だったらまあ景色がいいよね。でこちらも料金は2600円、 GoTo トラベル利用して、あとジャランポイントもあったからそれも利用して2600円、安いよね。で次の日はチェックアウトして自宅に向かう。それで昼過ぎから寝てまた夜勤の仕事に出る、結構ハードスケジュール。ただ一泊で行こうと思ったら片道6、7時間なんて無理だよね。なので前後に一泊ずつ、ちょっと贅沢な旅になりました。一泊目は海の見えるホテル、
3泊目は22階以上の景色がいいホテル。ちょっとなかなか贅沢だね。でも贅沢なんだけど、料金が、まあ、ホテル全部合わせても15,800円。15,800円で、まあ素泊まりっていうか朝食付きだけどね、夕食ないからね。それにしたって3つのホテル泊まって15,800円。いやー、これは GoTo トラベル様々だね。っていうことで今回は今週座敷わらしに会いに行く旅に出ます。でそのスケジュールをお伝えしました。それでは今後どうなるのか楽しみに待っていてください。それではまた。